福岡県は臭くなかった。小学生、渡辺瑠希子、8歳。私はこの前のゴールデンウィークに初めて福岡県に行きました。私は福岡県は絶対に臭いと思っていました。なぜなら福岡県には豚骨ラーメン屋さんがたくさんあって、街中がずっとラーメンの匂いがしていると思っていたからです。でも行ってみたら全然臭くなかったです。ラーメン屋さんに近づくとやっぱり臭かったけど美味しかったです。でも静岡県はお茶の匂いがすると思います。それに茨城県は納豆の匂いがすると思います。岐阜県は何の匂いもしないと思います。私はこれからもいろんな場所で臭い匂いもどんな匂いでも積極的に嗅いでいきたいと思います。